前線を伴う低気圧が北海道付近を通過し、前線に向かって暖かく湿った空気が流れ込んでいる影響で、道内は大気の状態が不安定となっています。この影響で道内は雷を伴い局地的に激しい雨となっているところがあり、現在も一部で竜巻注意情報が出されています。道内では胆振や石狩空知地方などで停電が相次いだほか、 JR 千歳線で快速エアポートが倒木と接触し一時運転を見合わせました。道内は明日にかけても大気の不安定な状態が続き、土砂災害や低い土地の浸水、竜巻などの激しい突風に注意が必要です。